みんな、ことのは動物園を消滅しました。爆弾発言だな。ギャラクティックノバがなんだって？言ってない。ことのは動物園をいじくり回してたらさ、急に停電が起きちゃって、いろいろ進めたデータがパー。オートセーブを読み込んだけど、結構戻されちゃって、モチベなくなっちゃったんだよね。ちょうどこのビーバーさんみたいな感じだね。試しに小春動物園を読み込んでみたら、あっ、私の最初の動物園って感じで、またこっちで進めたくなりました。思い入れあるからな。ちなみに、小春動物園を終えたとき、動物さんが動かないとか、飼育員さんが餌をあげに来ない問題があったよね。それは解決したの？あの後ゲームを再インストールしてみたら、相変わらず餌はあげに来ないけど、動物さんたちは動くようになったよ。つまり、動物が飢えても死なない設定にしてご利用します。びっくりするほどかわいそうだな。まあゲームだからね。ってことで小春動物園に帰ってきました。不具合こそ残ってるけど、愛着と設定の力で再び開拓していきます。ではではフェンスで囲んでくんだけど、そういえば私、レンガやガラスばっかり使ってて、電気柵とか扱ったことないな。大体の素材のフェンスだと動物さんに壊されちゃうけど、電気柵はその心配がない代わりに電気代がかかる感じなのかな。儲かり始めた頃に危険な動物さんを飼育する際使うやつかな。資金無限で適当に遊んでるとそこまで考えることないや。池を作るために地面を掘ります。本当ならこの作業にもお金がかかるんだよね。そういやそっか、よほど稼がないとディグが作れないじゃん。なぜ必須だと思ってるのか。苦し紛れに草や岩を設置。センスがいい人は何を考えながら装飾するんだろうね。バランスとか色合いを意識するのか、それとも直感でできるから晩の献立でも考えてるのか。お知らせです。警告が出てきた。ものすごい数の動物さんがお腹を空かせています。このお知らせ削除しても数秒で復活するから気にしないでください。さてさて、小春動物園に待望のニューフェイス。カバーは逆光だったぞ。気づくの遅かったね。ヒポポタン。はい、カバさんお招きしました。よく見えないから時間をいじるよ。カバーは、カバ、こんなものかな。新しい住処だ。わーい、寝よう寝よう。真っ先に寝床に向かった子がいるぞ。引っ越し疲れたんでしょう。さすが大きい動物だけあって、最初に空いたシェルターじゃ狭いみたいだから大きなものに差し替えます。ほんでこんな感じになりました。植物すっかすかなのを池がごまかしてくれてるね。カバさん、雑な住処でごめんなさい。気に入っていただけましたか。コローす。ピュン。どうもだね。キリタン、カバ様について説明をお願いします。ああ、はいはい。さっきの発言の通り、カバは見た目とは裏腹になかなかどうも。縄張りに近づくものには、ワニだろうがライオンだろうが襲いかかります。人間もカバによって年間3000人ほどが亡くなってるそうです。走れば40キロ出るので、人が近距離で出会えば逃げ切れません。噛む力は1トンと言われており、鋭い牙もあります。2トンを超える体重でののしかかりも強力です。カバには汗腺がなく、汗をかきません。その代わりに体中から赤い粘液を分泌し、乾燥や紫外線から肌を守ります。水の中で生活するカバですが、水には浮けず泳ぐこともできません。あくまで水の中を歩いているんですが、カバの子供も水に入るんだけど、いかんせん泳げないから親カバの下から押し上げて息継ぎさせてあげるんです。カバの赤ちゃんは親カバの糞を食べます。動物界では糞を食べることは珍しくもありませんが、その理由は様々。カバの場合はそうやって腸内菌を取り込んでいるんだそうです。草食動物ではあるものの、性格は肉食系。怖い動物さんであることを忘れないようにしましょう。君かわいいね。遊び行かない？カ
バさんエリアに水着リッカちゃんのこすりつけマットを置いたけど、なんかあまり触れてくれなかったから、ゆきひょうさんとこに来てみました。ご無沙汰してます。これまた可愛い人間さんですね。挨拶代わりにお尻をクンク、スリスリー、お友達になりましょう。興味津々だね。ってことで、復活の小春動物園、不具合がひどくなるかモチベが続くまでやっていこう。動物さんの食事シーンが見られないのは残念だけどね。今後ともよろしゃーす。